さあ今日は、はい、ニッパチ会のその2、はい、梨田、はい、彼は一番最初に会ったのです。だから僕は高校の時ですよ。高校か。だからタオちゃんが中国地方島根県、島根県なんだけど、うん、当然その地方大会では当たってない。なんでかって言ったら、ね、島根とは鳥取か、あの、ね、俺ら岡山いうのは、俺岡山だけど、うん、岡山は鳥取と組んで、岡山鳥取、うん、あの春の選抜は中国5県、はいはいはい、あ5県か。夏の大会は岡山と鳥取の2県でのトップが甲子園、うん、甲子園当時はね、はい、で梨田と始めたのは甲子園なの。あ甲子園で2人とも甲子園出てんだ、うん、一応ね、ごめんなさい、ね、で俺は全日本選抜に選ばれて、うん、ベスト4だから選ばれ中に一応だったけど、なしと1回戦で負けてるけど、 あまりにもすごいからって、もう特別枠でキャッチャーとしてね、キャッチャーとして全日本のメンバー入ってたわけ、うんうんうん、あそうで東京に合宿した時に初めて出会いがあって、うんうんうん、だから高校3年からでね、3年だ、18歳の頃、そう、ね、だからもう彼とはめちゃくちゃ一番長いぐらいだから50年近く前よ。そう50年ちょうど50年う、ねうん、そうだからその歴史をお互いにね知ってるし、うん、だから結婚式もお互いに行ったり来たりしたし、でカープと近鉄の江夏の21球でね、うんうん、日本シリーズも一緒にやったりして、そうか、相手チームでね、そうだからそういう縁があってね、うん、だから忘れもしない、その昭和54年だけど、うん、彼がうちにオープン戦の3月にね、うん、来て晩飯食べてる時に、うん、よっちゃん日本シリーズカープと近鉄でやりたいなとか言って夢のような話を語ったわけ。そしたら本当にそれ現実、実現した。そうすごいね。だからそんなこともね、やっぱり夢ってこう願えば叶うかなとかってふと思うし、ね、まあ、それもすごい日本シリーズだったよね。あれは江夏の21球で ねそうだよ、山際淳二さんか、あの人が書いたんかな、はいはいはい、うん、そういうのがあったもんね。2年連続昭和54年55年がね、うん、近鉄とカープが日本一を争ったというのは小葉さんの黄金時期であるし、西本さんのね、はいはい、一番の西本さんは日本シリーズ8回ぐらい出てんだけど1回もなれなかったっていうね、そういう監督だけど、でも名将でしたね、そうそう西本さんもね、うん、僕が一番最初梨田と会ったのはね、やっぱり大学2年で、うん、あのジャパンで、うん、大阪になんか試合に来た時に梨田と、肌が、はい、我々のホテルに訪ねてきた、はいはい、でお前らいいなとか言って羨ましがられたの、ジャパンの選手で、彼らまだ2軍だった、はいはい、でもうプロだけど、まあ、2軍でやってるの大変みたいでね、うんうん、でお前らもなんかこう華やかなところに折れていいなみたいなね、うん、そういうような見方をされたのが最初。ああそう、そうだからね、高校での入ってすぐレギュラーとかね、うん、1軍にずっといればね、うん、まだいいんだけど、はいはい、最初はどうしても2軍でしょ、なかなか、ね、2軍グラスって最初苦しいのよね、で高校での、その、まあ、言ったら目標がはっきりしないっていうか、うん、山の頂が見えない中でずっと歩いてるみたいなもんで、そうそうね、うん、もう一日一日がしんどくなっていくっていうね、多分そういう時期だったと思うのよ、うん、あの2人ともでしょ。俺もカープいて同じ2軍でね、うん、ウエスタンでよく当たってたけど、だけどやっぱりあんまりこういい思い出という か、 そうか、苦しい思い出の方が多い感じが、その辺が多分一番しんどいんだろうな。そうやね、やっぱり、うん、高校出て3年から4年ぐらい、うん、大体こう下積みをして ね、それで一部に上がっていく。まあ俺なんか今パッと浮かんだのは、今広島 の、 キャッチャーって中村翔成、はいはい、彼がやっぱ甲子園でガンガン打って評価されてたけども、うん、僕はあのスイング1年パッと見た時に、ね、ダメだと思ってね、うん、あのスイングじゃ打てない、だから未だにそれで悩んでるでしょ、うん、だから今多分彼は今あの時の梨田と同じような感じかなって今一瞬そう感じたの。うん、今の位置からさあ何かを掴んで、うん、評価されるように、うん、どういうタイミングでなるのかなっていうね、うん、そういうのも、まあ、見る楽しみではある。そうだね、だから金属バットの影響も、ね、かなり影響するし、ね、あるけれどもね、やっぱり本当ちょっとした技術を身につけるだけで変わるんでね、うん、だいい人に巡り合うか何か自分でヒントを掴むか、そうだね、そういうことで変わる。まあ梨田はだからその後もうポジションをきっちり掴んで、そうだね、でこんにゃく打法でそうもう皆さんに覚えていただいてね。だからね俺ね、うん、俺ちょうど広島が南海にトレードになって、うん、はい、でよく試合に使ってもらった時に、うんうん、ランナー出ると、うん、いくら仲良くても、うん、よっちゃん盗塁だけは許さないってえらいプライド高いのよ。いや、やっぱキャッチャーでね、肩の売りにしてるし、やっぱり盗塁阻止率なんでね、そう絶対これは他のキャッチャーに負けないぞっていう、で俺もどっちかというと足で生きてきた人間だから、やっぱり勝負しようじゃないかと。そうか、だからもう絶対打席でそうやって言われたの。あのね、
それはグラウンドの内で言われて、中でね、うん、で打席入ったら、うん、ルイン出たら絶対勝負するぞとかいう感じで、やっぱり彼のプライドと自分のもう、そうね、モチベーションかね。いや、いくら仲良くてもやっぱりグラウンドは違うからね。そう、だからやっぱりプロだないうのと自分の、うん、あの親しき中でもね、絶対これ譲れないっていうのを感じながら、ね、そこでやっぱりしのぎを削りながらね、そうそう、やっぱりいいプレーをお見せするわけだからな、うん、でね、やっぱりね、うん、監督にそれから何年かしなったでしょう、うん、で監督の個性というのはさっきもね、うん、あのタオちゃんなんかと結局監督して中畑して、うん、みんなそれぞれね、うん、監督という違うよね、大変さを感じたね、うん、で、うん、こうなんていうかな、作戦でね、うん、ものすごくカラーが出たなという印象ある、うん、ただ、梨田はキャッチャーでしょ。あ、キャッチャー。ほんならね、俺阪神の時に交流戦で先発、うん、日本ハムの時ね、彼が、はいはいはい、ダルビッシュが先発で3回にスクイズかけてきたわけ、うん、で普通監督だったら3回でスクイズかける、うん、まあね、だからまあそのピッチャーがそんなに点取られないっていう見方がよ、うん、ピッチャーであればやっぱり1点が大きいんで、うん、もう取れる時取っとこうっていう気持ちにはなる、うん、なるでしょ、うん、だけど実際かけてきたわけ、あ、で1点勝負は分かるんだけど、うん、こんな早くかけるかなという、うん、今までだって定番で7回8回とかやるんじゃない、それ決めたもんじゃないにしても、ほんで後で何気なく聞いたら、ダルビッシュだったら1点取ったら逃げれると、もうその通り、いやいや、そうだと思う。ああ、キャッチャーってそういう考え方。いや、それはね、うん、やっぱり僕らでも楽天ってまあかなり厳しいチームだったけど、うん、だけど今日のゲームをある程度想定する、うん、味方のピッチャー岩隈だったら3点勝負できるな、うん、はいはい、だけどそれ以外のピッチャーだったら5点以上は絶対取らないと勝てない、うん、まあ、実際平均6点以上取られたからね、うん、そうやって考えたら送りバントは使えないのよ、1点取りに行くのはできないの、うん、だからその辺が監督の考えであり全体の流れ、うんうん、で同時に野手とかね、はい、あのキャッチャーとかピッチャーとかいうのでね、はいはい、俺の感じたことよ、はい、星野さんなんかはピッチャーがだからものすごい前向きで、ああ、こんなところで外せるかーってから来るから、ああ、2エンド2と平行カウントになったら5球連チャンでエンドランかけてくるわけよ、ね、ピッチャー心理でね、そうで、なんでですかって言ったら、ああ、ここでお前外すわけいっかいって言ってエンドラン、ほんならバットはエンドランかけやすいんだね、攻撃側は。そうか、そういうところもいたし、で西武の渡辺元監督ね、久信、うんうん、彼が、最初にファーストストライク大空振りしたわけ、バッターが、はい、細川へね、うん、細川で、うん、次2球目にスクイズしてきたわけ、うん、で、ワンストライク大空振りした後にすぐスクイズかけるかと思って、何気なくまた違う場面で聞いたわけ、ほんだら起こさないで、もうツーソー追い込めたらスクイズかけれんから、もう行ってまえと思ってピッチャーストライク欲しがると、なるほど、言うてボール球だけどスクイズされたわけ。やっぱピッチャー心理ってそういうものなのね。そうなの、うん、なるほど、ね、だからキャッチャーはキャッチャーでそういうね、うん、ちょっと違う角度から見る、うん、で、あのバッターとか守備野手の場合だったらまた違う緻密な野球したり、うんうんうん、バッティングでも豪快にいったり、はいはい、っていう監督のカラーが違うんだなって実感したよね。だから、まあ、キャッチャー野村さんがよく言ってたけども、うん、あの外野手はいい監督になりたいとかさ、いや絶対それはないんやけど、でピッチャーもダメだとかって言ってたけど、うん、確かにキャッチャーは一人だけ逆方向向いて全体を見渡せる、うん、まあ、そういうところでずっと野球をまあ見てきてる人なんで、うん、全体を見るっていう意識はあると思うんだけど、それはね、外野手でもずっと見てんだよな、ね、それとやっぱりね、あの外野手の監督って、うん、やっぱり変にいらんこと言わずに、はあはあ、で例えば自分の特徴を守った中で、うんうん、でも自分の特徴だけこう無理して、あ、押すとややこしくなるんで、うん、やっぱ全体見ながらやろうとするのは感じるよね。あ、そうよね、うん、だからまあ梨田は結局近鉄でやった、うん、で優勝もした、はい、でファイターズでも優勝した、はい、で楽天はしてないね。楽天はしてない。楽天は星野さんの時だからね、うん、だからまあでも監督 3チームでやる、3チーム大したもんですよ。大したもん。取締役監督ですよ。いやいや、僕らはだからね、まあ、梨田っていう人間を客観的に見たときに、もし僕が上の立場だったら扱いやすいなと思える人間なんだよね。あのね、人気使ってくれるじゃん。そうそう、あの、うん、目配り気配りができるし、うんうん、で、あの意外とこれ言ったらまずいとこ言うところ、うん、キャッチャーの性格抑えたりができる人だから、うんうん、だから一つ物足りないなと思うのは、やっぱり今度選手側の立場から見たときに、うん、ちょっと物足りないところはあるかもしれないなっていうのはある、う
まあ、タオちゃんはそれに結構ズバリって言えるタイプだけど、まあ、なしだとやっぱりタオちゃんとか、うん、キヨシとか、うん、みんな見たらそれなりの気遣いは感じるのよ、うん、気遣いの内容がちょっと違うわけだよね。そうそうそう、そのズバッと言えるか、それをオブラートで言うか、うん、もう全くさりげなく流したように、うん、おちゃんなんかそうでしょ、うん、どっちか言ったら、ああそうね、うん、俺は俺だよ、うん、みたいな感じのとこあるから、だから気心知れとけば理解できるけど、うん、いやそうそう、まあだけど梨田もね、やっぱコロナで本当一時集中治療室で、そう何日いたら2週間ぐらいいたか、2週間、もうなんか俺は聞いててね、うん、なんかだんだん息苦しくなって、いや苦しくなった、ね、ちょうど去年の暮れにね、みんな集まって、うん、もう僕がもうこの年になると元気が一番やっていう話をして、そう、それそのすぐだからね、タオちゃんと梨田と一緒に写真撮って、撮ってるよね、俺が撮って、うん、俺もその中入ればいいけど入ってなかったのよ。あ、そうか。でみんなの撮って、真由美さんとか、うんうんうん、一緒に撮ったりして、はいはい、だからこれが最後の写真にならないんだけど、いやもう本当そこまで考えたでしょ、もうだからよく戻ってきてくれたなと思って、ね、いやもうまさにそれだけ、もうこれからの余生はですね、もうなかったもんとして一生懸命また頑張ってもらいたいなと思いますね。いやほんまにこれもあったんだけど元気で、あ、よかった、もうそれは何よりです、安心しましたよ。またこれから野球界にまだまだ貢献してもらいたいなと思う ね、はい、こんなところです。We'll be right back.